今日はこういうとこに来ました。ダムの直下ですね。こういう風に水が落ちてきて、こういう風に溜まってます。今段差をで木釣りしてますが、こんなとこしか通りません。そして感じですね。この人はこういう風に出してますね。なんと釣れました。これ抜けるか、抜ける。外れそう。どうしよう。外れたか。うわくそー、どうしようこれ。どうしようかな。ここからいけるかな。結構でかいよ。よいしょ。よし。よし。おお、これ尺いったんじゃね。これ待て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 、でけえ。うわー、これ腹もパンパン。でけえ。やったやった。うわー、やってみてよかった。あんなとこにいた。もう一回狙ってみます。ルアーはこの 3.8g の、スプーンですね。なんだよ。ちょっと汚れちゃったけど31いきました。31点。待て待て待て。よし。
頼む頼むよ。31だね。31.5 までないぐらいか。やった。